次のコメントです。ビーズの時代のライブでベースの立ち位置の脇にキーボードが置いてあったので、ジョン・ポール・ジョーンズの影響だったんですけど、はい、その通りです。ベース弾きながら、隣にキーボードがあって、たまにキーボード弾くっていうのがすんげえ憧れてて、成り行きとして、最初はマニピュレーターみたいな感じで、手振りで、キーボードを弾いてた感じから、だんだんベース側を弾くことが多くなってきて、で、その後で、最終的にはだから、キーボードってなかったりするよく覚えてないけど。そんな感じなんですけども、キーボードがあるっていうのが、ジョン・ポール・ジョーンズみたいでかっけえなーって思った印象はあります。はい。そんな感じです。ありがとうございます。